違いますよ。この子たち、随分と遠いところから来たんですか？へえ、遠いところ。よく来たね。こんにちは。こんにちは。どうだい、チベットは？はじめはここがどこだかわからなくて、すごく不安だったの。頭が痛くなったり、胸がドキドキしたり。そうだったね。乗ってきたはずの電車は見当たらないし、電車には間に合わピアノには間に合わないし、私もプール行かなきゃいけなかったんだけど。あら、なんだかずいぶん忙しそうな子供たちだね。だけどチベットの人たちみんな優しいからだんだん好きになってきたんだ。そりゃあよかったね。そうだ、せっかくだから何かお話をしてやってくれませんか？私はこれからまだヤコを連れて来なくちゃならないんでね。あ、いいよ。じゃあそんな後たち2人の話をしてあげよう。じゃあこれから3人の賢者という人たちの話をしてあげよう。3人の賢者は同じ名前の男3人。1人目は大地、2人目は羊。羊っていう人ってね、めいめいなく羊じゃないよ。王様の家来のことだよ。そして3人目は王様。ね、みんな同じ名前でもいろんな人たち。で、第一の賢者は働き者で、そりゃきれいなお嫁さんがいて、2人目の賢者、王様の家来だよね。それはまあ頭はいいんだが、そのものすごく違う。こんな男。そして3人目の王様。で、2人目の家来の賢者。もうどうにも大工のお嫁さんが自分のお嫁さんになってくれないかななんてことを考える。どうして同じ名前なのにあいつにはあんな美しい嫁さんがいて俺にはいないのかな。あの大工がいなくなったら俺の嫁さんになってくれるかも。死んじゃうなんてこと、そんなことないかな。なんて良くないことを考えていますね。王様のお父さん、大王様がお亡くなりになってしまう。チベットでは人が亡くなるとシガッタという儀式をする。シガッタっていうのはね、こう木を櫓って分かったかな、そういうように組んで、そこに死んだ方をバーッと火をつける。その火が魂となって天国に。そんな風にして、ここで家来の分いいことを思いつく。その天国から手紙を届いたことにしたよ。手紙を王様のところに持っていった。王様、天国の大王様からなんと手紙が届きました。何？手紙が届いたかな？どれどれ？何なの？ああ、天国で屋敷を作ってもらいたいから大工をよこしてくれないかと書いてある。現在のいい大工は知らないか？もちろん知っておりますとも。大工の賢者がよかろうと思います。おお、そうか。じゃあすぐ連れてまいる。何にも知らない大工の賢者やってまいる。王様、お呼びでしょうか？おお、お前が賢者か。よく来た。実はな、天国の王様から手紙が届いて、屋敷を作ってほしいから大工をよこしてほしいというんだ。どうだ、お前言ってはくれないか？私が天国へですか？いや、そう簡単には決められるまい。少し考える時間をやるか。
いい返事を待っているぞ。天国に行くってことは死ななきゃなんないってことでしょ。いやだけどあんな優しそうな顔してるけど行きたくないなんて断ったら、お前はなんてことは俺が言うことが聞けないのかなって言ってんで殺されちゃうかもしれない。どっちにしたって死ななきゃなんないんだよな。困ったな。真剣に考えて、これが羊の賢者の悪だきだってことに気づいた。俺が邪魔だから殺してしまうなんてか、とんでもないはずだ。賢者をまだ俺も生き残れ、そんな方法考えなくちゃ。いいこと思いついた。4月に行われる櫓の下から俺の家は穴を掘ってなければ逃げられるぞ。よし、これで決まりだ。王様、決心がつきました。おお、それでは天国へ行ってくれるか。喜んで行かせていただきます。それで王様、お願いがございます。天国へ行ったらいつ帰ってこられるか分かりません。ですから少し時間をいただいて準備をして、妻とも別れをちゃんとしてそれから行きたいと思いますので、そうですね、10日、いや15日ほど時間をいただけないでしょうか。ああ、分かる。じゃあ支度ができて15日に必ず戻ってまいるよ。分かりました。そう王様と約束して大工の現在もう必死に穴を掘ります。よかったね。よし、じゃあ明日王様のところに行ってくるからな。わかりました。気をつけて行ってきてください。必ず戻ってきてくださいよ。任せて。王様、支度が整いました。いつでも行ってまいります。おお、賢者よ、行ってくれるか。じゃあ早速儀式を行おう。そういうので、また清い油の賢者が乗ります。そこにわっと火がたかれる。周りで魂が天国に届くようお祈りをして、それを羊の賢者が横から見てお祈りをして、うまくなんと思って、そして大工の賢者は焼かれたら大変ですからね、一目散にしてる。と走りに行きます。帰ってきたぞ。よくなろう。これからが正念場。すぐあいつに見つかっちゃ大変だからね。1年間とおとなしくしてるからね。そうですね。いいんで1年来る日も来ると彼にも会わないでじーっとしとんでください。1年を過ぎ王様、王様、ただいま帰ってまいりました。おお、大工の賢者、よく戻ってきた。天国はどうだった？天国はとても素晴らしいことでありました。で、大王は、大王様も元気にしておられます。私の作った屋敷をとても喜んでくださいました。それで王様にお手紙を預かってまいりました。また手紙とな。何ああ、今度は手紙を送ってほしいと。羊の元
自分によこしてはくれないか。おい、現在よ、お前、言ってくれないか。私が天国に。そうですね。大工の賢者もこうして元気に戻ってきたことが、天国があんなに素晴らしかったと。私は天国に行ってみるしかありませんね。はい、喜んで行かせてもらいます。何も知らない一つの賢者は、自分も天国に行ってみたいと、二つ返事できていてます。違った儀式が行われることになる。にこやかな顔をして櫓の上に火がとつけられる。さあ、周りではお祈り。きちんと天国へ届く。儀式が終わり、1年か2年か早々の月日が経ちます。ですが、その後、羊の賢者もあったのです。誰もおります。これで3人の賢者のお話はおしまいだよ。そのままでいいよ、まだ。すぐ言う。表現ですぐ言ったって。嫌いな賢者って焼かれちゃったの？チベットって悪い人はいないと思ってたのに。チベット人だってね、悪い人もいや、欲張りな人もいる。だから、一生懸命お祈りをする。お祈りをするっていうのはね、謝るっていうことだからね。あんたたちだってそうだろ？お祈り？お正月の時だけかな。あとはお参りに行って欲しいものをお願いするとか。それはお祈りじゃなくて、おねだりでしょ？だって大人だってみんなそうだよ。試験に受かりますようにとか、宝くじ当たりますようにとか、あるある。困ったね。まあ、それも仕方ないね。せっかくチベットに来たんだから、お祭りに行ってお祈りをしておいで。そうだね。よし。そうだ。そうです。よし。じゃあ、私もそろそろ行くよ。準備をしなくっちゃね。お話ししてくれてありがとう。どういたしまして。それじゃあみんな気をつけていくんだよ。